残念だったわね、お兄ちゃん。お前も追い詰められりゃ妹を見捨てるよ。嘘、嘘だよ。怖い夢を見てるだけ。夢から覚めればきっとお兄ちゃんが隣にいて、それでまた食べるの？ゆめちゃん分かってるくせに。お兄ちゃんを殺して、やめて！いや、もう嫌だ。こんなこと思い出したくないのに。この体が欲しがってる。浅ましい。道行く人を見て美味しそうと思うなんて。食べたくない。でもお腹が空いてもう我慢できない。ゆめ！お兄ちゃん、本当にお兄ちゃんなの？私まだ夢を見てる。大丈夫だ、ゆめ。兄ちゃんが夢を守る。化け物みたいなもんだから。